はい、皆様こんばんは、石玉です。今回は緊急依頼です。パキプスの種をいただきました。松山で趣味でやられてる方がいるんですけど、もう巻く時間がないので、石玉くん巻いてくれよっていうことでいただきました。で、モンストローサ、モンストローサって書いてあるだけで、コミホラかはとまた他の種類の植物なのかはわからないですけど、いただきましたんで、まあ種が発芽したらお返ししますということで、今回の動画を撮っていこうと思います。1年くらいは経ってないっていう話だったので、去年の秋ぐらいになんかその知り合いの方からどうしたらいいかっていうのを連絡もらった時にだったと思うんですけど、もうすぐ1年経つかもしれないですね。で、冷蔵庫保管は、まあ、冬場だったんでされてなくて、冷蔵庫保管した方がいいですよっていうことをしてから冷蔵庫保管されてたみたいなんで、どうかなっていう感じなんですけど、まあ、ものは試しでやっていこうと思います。で、秋のペットボトルで、これはこの2リットルじゃなくて、もう今手元にあるのがこれしかなかったんでこれなんですけど、500のちっちゃいのでもいいです。で、水をさっき入れてきまして、こんなにもいらないです。もう種がちょこっとつかればいいんで、ちょこっとっていうか、まあ種が浸ればいいんで、まあちょっと水捨てますね。まあこんくらいでしょう。もうこんなにもいらないですけど。おなじみベンレート、もう石玉はこれしか使いませんね。キャップにちょこっとすくうんですよ。まあちょこっとですね。もうこれでも多分相当な倍数でやってると思うんで、これを入れちゃいます。はい、ベンレートは溶かしますね。ベンレートは殺菌剤なんで、殺菌目的で入れます。で、はい、おまじない程度なんですけど、ミネデールを入れようと思います。まあ、1リッターに対して、キャップ1杯が目安っていうんですけど、もうこの見てわかるようにこんなに少ない量なんで、で、ベンレートはもう、まあ、濃ければ濃いほどいいんじゃないですかね。だいたい、はい、まだ途中で止まってましたね。ちょっとこれはもう、動画に集中できないんで、ちょっと、一旦、データをごっそり、移動させます。はい、続きなんですけど、まあ、さっきメネデール入れまして、まあ、こんくらい適当でいいんじゃないですかねっていう話をしまして、で、出るときは出るし、出んときは出んですから、まあ、薄めよりかは濃いめの方がいいかなと思います。で、種を紹介しようと思ってたんですよ。そしたら画面が真っ暗で、オーマイガーっていうことで、こんな感じですね。種見えるかな、こんな感じです。ピントが合わねえな。グレーのか、こんな感じです。種そんなに変わった種って言ったら種ですし、そこら辺落ちてたら石ころなのかなって思う程度のあれですよね、種ですよね。で、モンストローサがこれらしいです。何のモンストローサか分からんですけど、まあコミホラじゃないかなと思うんですよね。こんな感じですかね。早速投入していこうと思います。まあ、この中にミネデール、ベンレートが入って、まあ濃いめです。何倍かはもうあえて言いません。濃いめです。で、モンストロ様もパキプスも一緒に入れちゃいます。もうそこら辺に落ちてるボラが種に見えますね。これは落としたら多分わからんですね。
こいつも1、2、3、怖っ。4、5、6、7、あれ7粒しかないですけど、もう入ったんかな。入ったでしょう。これでまあ一晩くらいですかね。24時間はつけすぎな気がするんで、一晩くらい、たまーに気づいた時にこうやって振る感じで、しっかり種同士の摩擦でこう表面が現れるような感じで、で一晩つけておきます。まあメネデールもベンレールくらいはあった方がいいかもしれないですけど、メネデールはもうお好きなように入れるか入れんかを任せします。こんな感じで一晩置いておきます。それじゃああれですね、次の動画でっていうことでまた撮り直そうかと思ったんですけど、結構もう結果だけでいいよっていう感じだと思うんですよ。ミショなんか特に巻き方なんかも人それぞれありますし、なんで僕はまた使い古し用途なんですけど、これを熱湯殺菌します。で冷えたらもう種をパラパラっと巻いて、あとはもうラップで湿度を保つためにラップをつけます。で下はもうもしかしたら水切らさないと思うんですよ、上にラップ敷いてると。なんでもう水が枯れたなと思ったらラップ剥がして水やって、かラップ剥がさずにもう水をこのつけたバケツとかに溜めた水をこうチャプンとつけて、で締め込ます感じで管理しようかなと思ってます。なんでラップは必須ですし、あと巻く時の注意としては健康性高校性の種子があるんで、どっちかわからないんですけど、大体はコーデックスって健康性じゃなくて高校性の種子じゃないかなと思ってるんですよね。調べてみたら出てくるんですけど、大体上で巻いてみてもいいかなっていうのは思いますね。もう袋なし、上から土をかぶさずに上からパラパラっと巻いて置いとく。で明るいところに置いとけばいいのかなと思ってます。この動画を省略しまして、また発芽したら動画を出そうかなと思うんですけど、もし発芽しなかったらしなかったでそれはそれで動画上げようかなと思ってます。なんでとりあえず前処理動画とこの鉢ポットにどうやって巻くかということをちょっと動画で記録しとこうかなと思います。とりあえずこれは熱湯、土はもうほんと何でもいいです。赤玉だけでもいいですし、もう使い古して植え替えで使い終わったリサイクル土でもいいですし、鹿沼だけでもいいですし、もう本当に何でもいいです。土とかも種子の発芽の三元素でしたっけ、あれにはもう関係ないですからね。その中に土は入ってないですから、なんで何でもいいです。土は本当に何でも、なんで上から、しっかりリサイクル土使われる場合でも、その新品の土で使われる場合でもしっかり滅菌するために熱湯をかけて、でしっかり冷ました状態で植え込んでください。植え込むって言ってもパラパッと巻くだけですけど、なんでそれをしていただけたらいいかなと思います。で蒸れない、直射日光の当たらないところですねに置いとくのが一番いいかなと思います。殺菌に関してはいろいろ皆さんもあると思うんですけど、パキポとか結構カビに弱いんですけど、わりかしこの硬い種子のものには関しては結構丈夫な気がするんで、なんかカビキラーとか使われてるみたいな人もいますんで、カビキラーとか使っていいですし、ハイターとかでもいいです。わざわざベンレート買う必要はないです。なんでそんな感じで代用できるものを使っていただけたらいいかなと思います。もう気軽にやってください。そんなに難しいもんじゃないですし、種高いですけどね。なんで神経質になるのも分かるんですけど、そんなに気を使わなくていいと思います。出るときは出ますし、出なかったら出ないですから。はい、そんな感じで
また発芽したら動画撮ろうと思います。それまでしばらくお待ちください。じゃあご視聴ありがとうございました。